手動調理のオーブン加熱をローストビーフの調理手順を例に説明します。材料を用意します。塊の牛もも肉約 800g、 塩コショウ各少々、すりおろしたニンニク1片分、サラダ油小さじ1/2を用意します。牛肉に塩コショウをし、ニンニクをすり込み、木綿製のタコ糸で縛って形を整え、サラダ油を全体に塗ります。下ごしらえが終わった材料を黒皿の中央に置きます。ドアを開けると電源が入ります。テーブルプレートを取り出します。材料を乗せた黒皿を加熱室の下段に入れ、ドアを閉めます。手動ボタンを押し、ダイヤルを回し、オーブンを選び、決定ボタンを押します。次にダイヤルを回して予熱なしを選び、決定ボタンを押します。一段を選び、決定ボタンを押します。ダイヤルを回し、温度を220度に設定し、決定ボタンを押します。ダイヤルを回し、加熱時間を40から50分に設定します。スタートボタンを押すと加熱が始まります。終了はメロディーでお知らせします。ローストビーフを取り出します。